こんにちは、みじゅです。今回は新しい洗車グッズをちょっといただいたので、そちらを試していきたいと思います。これから私は洗車に力を入れていきたいと思っているんですが、その一つ目のアイテムとしてふさわしいディティールブラシをいただいたので、ちょっと紹介したいと思います。それがじゃーん、こちらです。こちらイージーディティール EZ ディティールって書いてあるね。これが今回使っていく商品です。結構大きいんだよね。これがホイールの隙間とかを洗うものなんですけど、結構でかくてびっくりしました。これ隙間入るのかなってちょっと心配になるぐらいの大きさなんですけど、まあ意外とね、触ってみるとこんな感じでちゃんとね、しなやかに動いてくれるんですよね。なのでこういうふうに押しつぶしてもすぐに戻る感じなので、まあそう考えると確かに、おお、こんな感じか。こんな感じで、まあ、隙間をね掃除できるんじゃないかなって思います。見て、タグ外したところにここにイージーディティールって書いてある。これをね使っていきたいんですけど、水が滴り落ちて手につかないようにこういうゴムのねパッドもついてたりとか、傾斜というか握りやすくなってるし、ここには紐とか通したりとか、どこかに引っ掛けて乾かしておくなんてこともできるような形になってますね。ちょっと早く試してみたいです。私こういうディティールブラシこれから集めていきたいなって思ってたんで、本当にちょうどいいタイミングでいただくことができました。ありがとうございます。で、ちょっと気になったことがあって、まあこれね、Amazon さんで、正規輸入で Amazon さんに出品してるんですよ。で、Amazon さんから先ほど届いたんですけど、まあ確かにね、ブラシにしてはでかいとは思うんですけど、でも、梱包が、こう入ってた。Amazon あるあるですよね。マジで、でかーみたいな。これはアマゾンあるある。はい、ということで洗車をしていきたいと思います。ちょっとこれだとね、多分ホイールの奥の方まで洗えるので楽しみです。
はい、ということで使ってみた感想なんですけど、こちら本当に細いところの、隙間までちゃんと入ってくれて、それにここの細いところまで入ってくれて、隅々までかなり細かく掃除ができました。で、ある意味期待を裏切られました。めちゃめちゃいいです。で、まあ一番のポイントはね、ここで水が伝わらないようになってるのもいいし、あとここがね、大きいから、もともと大きいから、そんなにね、こする回数を多くしなくても汚れをごっそり絡め取る感じがあって、すごい良かったです。まあ、強いて言うなら、ここまでこの生地がここまで覆われてたら、例えば先端クルクルクルとかできたから、そこが良かったかなって思います。まあ、ただ先端もね、ここのゴムがついてて傷がつかないようになってるので、まあいいですね。で、持ちやすさもかなり良かったし、汚れもかなり落ちたので、すごく良いです。はい、でよかったら概要欄にこちらのリンク貼らせていただくので、よかったらチェックしてみてください。で、偽物がちょっと出回っているそうです。それくらい人気な商品なので、正規輸入品はすべて KK マーケットさんから購入いただけるので、そちら記載があるかしっかり確認してから購入いただけたらと思います。ということで、本日もご視聴いただきありがとうございます。次の動画でお会いしましょう。じゃあねー。